過酷なくしゃみをしてる。それはそう。一万円札で鼻かむとよくなるよ。でも紙でさ、それなんかこう、紙幣ってさ、硬いじゃん。硬いから痛そうだよね、紙幣で鼻かむの。痛そうじゃない？めちゃめちゃ痛そうなんだけど、鼻血出ちゃうよ。絶対。鼻血鼻血出ちゃうよ。